冷蔵庫によくあるものといえば、そう、ちくわ。こいつでおつまみ作っていくぜ。難しいことは何もせん。シーソー、チーズ、刻んだ梅干しをちくわで巻くだけ。ここで一度喉を潤していく。水分補給大事。チーズは何でも OK。 ロッピーでもプロセスでも家にあるものを使ってくれ。あとは楽しいくるくるクッキン。お子ちゃま様用はチーズだけでも受けいいぜ。はい、もう完成。前を七味につけていただいちゃってくれ。今日のつまみはこれに決まり。